に、なんか砂が。おーちゃんくん、すごい天気がいいね、今日はね。外も少し暖かいそうですよ。15度ぐらいまで上がるって言ってたけど、どうかな。よかったね。昨日の夜中めっちゃ寒かったもんね。なんかね、もうこのところ寒い寒いってずっと言い続けてたけど、でも今日みたいに暖かい日があると明日がまた寒いね。悲しいね。さあ、年末だ。やばいです。よく、カリカリ。朝のトイレ掃除しないとね。なんか。ジャン君、ポンちゃん、幸せそうにそこで寝ていますが、今日はね、この辺りの整理整頓掃除やりたいんですな。掃除機を今持ってくるんですけれども、いいですか、これね、この棚をこっちにこんな動画撮ってていいのかな、こっちに寄せて、ここに隙間を空けて、この中途半端、この分だけなんですよ。これわかる？この分だけ重なり合っていて奥に入らない、これをですね、このステップを奥へ詰めたいのね。で、なぜならばこれちょっとグラグラしてるのね。これをきっちり詰めればいい感じになるかなと思うので、それとこの下を全部掃除をしたいんですね。この、こっち、見せられない。見せられない。こっちの方は年越すかもしれないね。まおいママさんと今日明日でなんとかできるかどうか、まあ掃除機ぐらいはかけられるかな。はい。ちっちゃな大掃除、小さいのに大掃除始めます。バイドのことではありますが、クロケンが片付けるというと一度とんでもないことになります。まあこれみんな一緒かな、こうなるよね。はい、ジャン君は怖がって避難しています。ごめんね、ジャン。あいで、あいで、あいで、ジャン君、ジャン君、ジャン
呼ばれてるよ。はい、だいぶ綺麗になってきたと思われます。こんな感じね。中身が抜かれただけな気もします、はい、こっからジャン君がビヨーンって登るようにしようかって今夢をここで育んでおります。そのためにはこのものをなくさなくちゃいけないんだけどね、うん、この上の空きスペースがもったいないっちゃもったいないんだよね、いつも思うんだけど、ここにテレビを高い位置に置けたら最高にかっこいいと思うんだけど、そのためにはめっちゃなんかちゃんとスタンドを立てないといけないとか、うん、大変だろうね。なんかヒロミのやつでやってたけど、ああ壁にね、壁になんかなんとかっていうのをやって、あれ大掛かりだったよ。板をやってもう一枚壁を作って、うん、最近はさ、スタンドの状態になってるの、テレビでテレビスタンドのコマーシャルなんて珍しいと思うんだけど、やってるじゃん、うん、あれだって結構するんだよ、高そう、うん、まあそんな話をしながらもうちょっと頑張ります。さ、このような形に小掃除終わりました。ポンちゃん、ポンちゃん追いたくなっちゃうよ、動きって。そしてジャン君はここです。よいしょ、分かりにくいかもしれませんけれども、この3つの3段のステップがちょっと右に寄りました。そしてこの床は全部掃除をしました。ですね、掃除機をかけて空気が舞ったので、黒犬パパはくしゃみがよく出ました。で、たまたまなんですけど、今日はね、14、5度まで気温が上がったので、窓を開けて空気の入れ替えできました。ありがたい。明日は大丈夫かな。明日実は歌う配信の日なんですけれども、なんとか耐えられるといいな。ねえ、ジャン君はずっとこの足の上に乗っています。足ちょっと痺れてきています。